中山フェスタは日本の競争馬、主ュ馬である。主な勝倉に2010年の宝塚記念。母、ディアウィンクは現役時代ダートを中心に20戦一勝。父、ステイゴールドは香港バーズの勝ち馬。本馬はディアウィンクの2006の名でセレクトセールに出され、調教師の二宮義隆の進言で泉真一に購買される。 落札価格は1000万円。馬名の由来は冠名に祝祭日を意味するフェスタ。11月2日、内田博之を安城に東京競馬場でデビュー勝ち。続く11月22日の東京スポーツ杯にサイステークスはエビダーマン・サイヨシに乗り換わりとなったが、一番人気のブレークランアウトに首差の勝利で重賞初勝利となった。初戦は1月18日の形成杯。 一番人気に支持されたが、二番人気のアーリー・ロブストに、首さ届かず二着。その後、トライアルを使わずに4月19日のサツキ賞に、出走もアンライバルドの八着に敗れる。続く5月31日の東京優春では、後方から追い込んでくるもののロジ・ユニバースの四着に、敗れる。約4ヶ月の休養を経た秋競馬初戦として9月20日のセントライト記念に出走。 集団から抜け出し、セイクリッドバレーの追走をハンバシンを抑え重賞2勝目を飾った。10月25日の菊花賞では、中団追走も失速し12着と大敗した。小バとの初対戦となった12月12日の中日新聞杯も前走同様の競馬で13着と大敗した。この年の暮れ、馬主の泉信子が死去したことに伴い、ジップの泉信一が名義を受け継いだ。 宝塚記念優勝時、柴田義富との新コンビで4月24日のメトロポリタンステークスから始動。道中先段に位置し、直線残り400メートル手前で抜け出し、そのまま押し切って解消した。同年5月、フランスのパリ・ロンシャン競馬場で開催される外線門賞の一時登録を行った。その後は、ステップレースを使わず6月27日の 宝塚記念に直行することになった。陣営は、菊花賞中日新聞杯での大敗から長距離輸送に難があると考え、一周前追い切りの直後に、立党に入球となった。迎えた宝塚記念は8番人気にとどまったが、道中は、中断でレースを進め、4コーナーから進出。直線残り100メートルで、コース中央外寄りから一気に伸び、 前で粘る一番人気のブエナビスタとアーネストリーの競り合いを外からかわしてセントライト記念以来の重賞勝利を挙げるとともに初の GI 競争制覇を果たした。美穂城競馬が宝塚記念を勝利したのはグラスワンダー以来11年ぶりであった。レース後、陣営は外戦門章への参戦を表明した。秋は ビクトワール・ピサと共に外線門賞に挑戦することが決定し、安城はエビダー・マッサヨシと発表された。遠征チームは、全馬種の泉信子がファンだった宝塚歌劇団に、ちなみ、チームスミレの花と名付けられた。9月12日には、そのステップレースである、フォア賞に出走。スタート直後は先頭に立つものの道中は3番手に、付け、直線での追い比べから2着に入った。 そして迎えた本番の外戦門賞では、中段外目につけるが、最終コーナー付近で安状が数度立ち上がるほどの不利を受ける。直線では一旦先頭に立つものの、内から刺してきたワークホースとの叩き合いの末、わずかに及ばず2着となった。この結果、日本庁競馬ではエルコンドルパサー以来の内国三馬では、初の外戦門賞連隊となった。また、 外戦文章後に発表されたワールドサラブレッドランキングでは世界6位とタイなる127ポンドを獲得した。帰国初戦となったジャパンカップに2番人気で出走、道中高易追走も直線では全く伸びず、日本馬最下位となる14着に終わった。この2日後に左肩歯行左前足膝裏の内出血を発症していたことか、 判明し、年末の有馬記念は回避することになったものの、宝塚記念優勝、外線門賞2着の成績から、JRA 賞最優秀4歳以上ボバを受賞した。春シーズンは休養し、フォア賞では、高スタートから先手を取ったが最下位4着。本番の外線門賞は、後方2番手からの競馬。その後、 現役を引退、守護場入りすることを管理調教師の二宮義隆が10月13日に表明し、11月2日付で競争場登録を抹消した。2012年からブリーダーズスタディオンステーションにて種母馬生活を開始。種付け量は受体条件70万、出生条件100万。種付け数は初年度から111.10599と、 安定して100頭近い品馬を集めることに成功した。2015年から産区がデビュー。しかしなかなか活躍場が現れず、4年目は124頭の品馬を集めた種付け数も翌年は35頭と激減。2017年にはさらに半減して16頭となっている。2017年限りで種ボバシンジケートが解散されたが、2018年の日経を頑固が制し サンクの重症発生派となった。2018年は種付けを休止していたが、2019年より、アロースタートに移動して種ボバ活動を再開することになった。主な近親主な近親は四大母センシビリティのサンクツリーオブノレッジ、ツリーオブノレッジのサンクノースオブエデンと続いているメス系から排出されている。ありがとうございます。